みなさん、こんにちは。ジョイチャンネルです。今回はしーちゃんにリミの前髪を切ってもらいたいと思います。イエーイ、イエーイ。めっちゃ盛り上がってる人いるけど大丈夫？イエーイ。もうね、すごいもんね、伸びてね。やばくない？やばいよ、もうやばいよね。はい、ということでね、お姉さまに切っていただきましょう。はい、ということで志保登場です。早速切っていきたいと思います。で、私はまずアイロンがけをしてから切るんですよ。はい、前髪ここだけないね、ばっかり割れちゃってるね。最初にね、アイロンをね使って前髪をストレートにしていきます。全体的に量多いよね。リミね、全体的に髪の量が多いから、前髪も必然的にちょっとしーちゃんよりが多めです。めっちゃ多いんだけど。でもこれでも少なくしたんだよね、リミ。そうなの？そうだよ。はい、こんな感じでちょっとね、ピン止めました。ちょっとまだうねってるけど、うん、まあ、仕方ないでしょう、これは。切るよ。うん。どう？もうちょっとここを基準にするか。もうちょっと切るでしょ。眉毛より下ぐらい。終わった。私は最初に真ん中を切っちゃった。真ん中を切って、そこを基準にして両端を揃えていく。ああ、確かにね。それが一番やりやすい。このハサミ切りにくいんだけど。はい、やっぱね、いいハサミがいいけどないんだよね。しーちゃんのハサミですけど。切りづらいのかな、ハサミ。幼稚園のが一番切りやすい。あー、なんだかんだ言ってね。そう、幼稚園の頃のハサミってみんななんか使うよね、ずっとね。やっぱ、うん、一番切りやすいのかな、あれって。一番切りやすい。みんなさ、使う子多いよね、しばらくね。使うでしょ、あれは。愛着があるのかな。どう？どう、リミちゃん。もうちょっと切る？もうちょっとでしょう。マジか。すぐ伸びちゃうよね。私このぐらいで止めちゃうんだけど、いつも。リミもうちょっとじゃない？さすがに。オッケー、いいやん。どう？どう、リミ。まだ真ん中しか揃えてないからね。これぐらいの長さで全部切っちゃうか、もうちょっと切るか。これぐらいでいい？これぐらいの長さでじゃあ揃えちゃうよ。はい、切りすぎた。はい、切りすぎた。やばい。ねえ、お姉さん。ちょっと慎重にして、妹の前髪も。切りすぎたじゃないよ。待って、ちょっとこっち見て。大丈夫だよ、リミ、まだ。まだ眉の下だからギリセーフ。とりあえず右側合わせて切ってみようか。じゃあ慎重にね、お姉さん。そこ、あ、ごめん、この辺かな。うん、もういい感じ、ほら、いい感じ。もうちょい切んないとダメだ。この髪やだ。この髪伸ばしてほしい、どっちかというと。まあいいけどさ。はい、ちょっといい、ちょっとこっち見ね。でも8月の上旬にね、髪切りに行くんで、またもしあれなら美容師さんに相談だね。良くない？どうですか、リミさん。けどまたさ、ピン取ったらさ、あと、うん、これぐらいでいい長さ。どうですか、どうですか、うん、見た？見た。ピン外すとさ、うん、出てくるんだよ、またよく動くから。どう思う？これ、このこういう髪は
伸ばす。このさ、このさ、この髪を伸ばす、切る。私はこれぐらいの長さが、このぐらいの薄さが一番好きだけど。どうしますか？じゃあ伸ばす。伸ばす？じゃこれでいいのね。これでいいのね。ということです。できましたか？お、ゆみちゃん、ちゃんと後ろ髪もまっすぐにしてもらって、どう？でき、ちょっとこっちのカメラで確認して、どう、うん、これにさらにオイルとかつけた。そうだね、オイルとかつけたらちょっとツヤも出て、髪の毛をこうやって、あー、ハーフアップとかしたらりみちゃんちょっとスッキリ見えるかもね、うん、多いんだよね、やっぱりりみは髪が、うん、ハーフアップとかが一番似合う、ね、うん、ハーフアップしたらめっちゃ顔、何ハーフアップ、こういう風に上のこういう上だけ取って結ぶっていうか、ここでこう結ぶ、これピンで留めたりするだけでも全然違うと思うよね、うん、髪多いからね、リミね、ハーフアップにしたらさ、こうバサっていうのもなくなるしさ、全然いいと思うけどね。オイルつけたい。もう残り少ない高級オイル、残り少ないですけどね。今度美容院行ったら買おうと思うんだけどさ、買ってくれない？お願い買ってくれないときたか。よくないどさくさに紛れて買ってくれないとか言ってるけど、皆さんこのオイル超高いんですよ。2400円ぐらいだっけ。3000円ぐらい。高いよね。でもこれほんと半年持ったからさ。だってあなたがちょびちょび使ってるからでしょ、とかいろんなオイルと合わせて使ってるからでしょ。それもあるけど半年は持ったんだよ、お願いどおりに、あ、いいじゃん。もうちょっとさ、軽くしてもらおうね、今度病院行った時。もうちょっと前見て。多分ね、リミちゃんは軽くしてないんだよね、あんまり。もっと軽くしてもらおうね、多いから。ここちょっと伸ばしてもらって、OK、完成です。完成です。どうですか？いいですか？うん。